さあやってまいりましょう。手持ちのつむすべて紹介し終わるまで終われません。続きましては王様の剣、またしてもですねマーリンですね、吹き出しをタップしよう。スキル効果中マーリンが選んだつむが、選んだつむに変身するよっていうことですね。なんだ、ピートが乱入してきました。ピートと戦いましょう。よくわかんないけど、とりあえずマーリンを使いながらピートを倒していこう。なになにこれ、乱入って出てきたよ。ピート、これ倒せっかな。ピート、うわごっつピート、これで倒せる。変身するだけだからなんか倒せるあれが出てくるわけじゃないよね。とりあえずポヨン、ちょっと待って、これで消したい、これで消したい。あ、なるほど。で、変身してる時間も限られているってことですね。とりあえず、なんか、一体だけ倒すことができた。一体だけ倒すことができた。うん。よし、もう一回。で、ぽよん。ほい、じゃあ、セバスチャンに変身しましょう、セバスチャン。ほい、ほい。めっちゃセバスチャンいる。めちゃめちゃセバスチャンいるな。ほい、ほい。オッケー、オッケー。ピート、よし、ピート、300ダメージいった。オッケー、オッケー。ほい、ほい、ほい、ほい。これで終わり？もしかして。もう出てこないの？最初さ、やるかどうかっていう選択肢が出てきたときに、こっち側が逃げるっていう選択肢あったけど、ピートたちが逃げてんじゃん。あれ？あ、300ダメージで OK っていうことなのかな？あ、間違えた。またエイリアンでした。なんか、どうせなら、メガネをかけたカイロレンを見てみたかったんだけどね。しかも、意外と変身時間短いな。使いどころがなかなかちょっともしかしたら難しい積みかもしれないな。こういうなんかチェーンでつなぐの得意な人っていますよね。僕はちょっとだいぶ苦手で、仮面の上にマスクかけるって相当変態だな。よいしょ。なんかちょっと思わぬ事態にドギマギしながらやっているんですが、もう一回行こうか。よし、じゃあもう一回カイロレンにメガネをかけさせよう。ほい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 。オッケーオッケー。やりたかったけど、まあなんとかスコアボムで消せるからいいか。スコアジャボンじゃね、あぶりじゃ、マジカルボルボンだね。マジカルボムだね。はい。まあ、300ダメージを与えることができましたので、これで OK なのかな。ただなんか2000ダメージ合計で与えなくちゃいけなかったんじゃなかったっけ。あ、200ダメージでいいのか。あはは。じゃあクリアしましたね。はい。友達いないよ、そうだよ、ぼっちだよ、うるせえよ、やろう。ということでまた次回をしましょう。では、バイバイ。